今日泊まるところはここです。すごいね、かわいいね。おしゃれなところに今日は泊まります。今日泊まるテントは4番テントです。お家決まった？決まったんじゃないよね。ああいうドアらしいです。行こう。すごい、どっちから入ったらいいんだろう。こっち？おー、あ、エアコンついとる。やば。すごい。今日泊まるお部屋こんな感じです。一人一個ベッドもあっていいね。好きなベッド選んでいいよ。皆さんこんばんは。やっとホテルに着きました。ホテルっていうか今日はグランピングやけん、こんな感じのテントみたいなかわいいドーム型のテントみたいなのに泊まります。でぷよぷよしてる。すごいですよ。初めてこんな泊まった。ねえ、ワクワクする。ワクワクママ、ワクワク。さてさ、こうかさ、カメラね、映ってなかったけどね。あ、どうぞどうぞ。映ってます。息子も映ってます。あそこった。で、ベッドもふわふわで一人一個ずつあって、ふかふか。みんなどこのベッドにしますか？せーので。そこでいいの？で、こんな感じでね、ちょっとくつろぐところもあって、今からお米を炊きに行きます。ここでこの隣にある建物、ここがうちの今日使える建物らしいです。すごい。ここでバーベキューします。こんな感じ。暖炉があったり、食べるテーブルがあったり、これグリルかな。グリルもついてます。で、ここが調理できるスペースなんかな。わ、すごい。やばやばい。すごいすごいすごいよ、りーちゃん。すごい。ここも使えるみたい。すごないですか？すごすごい。食器もあって、手洗い、冷蔵庫もついてて、で、ここは浴室があります。こんな感じで私が映ってる。鏡もあって、綺麗。すごー。なんかグランピングやけん、めっちゃお風呂とか正直期待しなかったけれどめっちゃ綺麗でした。もう普通のお風呂。こんな感じで、一応シャンプー持ってきたけど備え付けられてた。すごいですね。広いよ、普通に。お風呂、うちんちのお風呂ぐらいの広さある。皆さんすごい。りーちゃん見て見て。ドライヤーもあるし暮らせるね。待って。で、今から私は炊飯器のお米を炊いていきたいと思います。冷蔵庫とりあえず開けてみよう。我が家が持ってきた飲み物が入ってますね。冷凍室にはお酒も入れた。皆さん、じゃあ今から準備していこうと思います。したいと思います。バーベキューです。今からコーンを切っていきます。コーン好きな人。はーい。コーンを切ります。こんな感じ。あ、
こ食べたいですか？はい、食べたいです。硬っ。嘘。硬い。あ、いける。いけた。うわ、硬った。今朝食が運ばれてきました。朝食は明日の朝食べる分なんですが、イングリッシュマフィン、このセットが食べれるみたいです。あと乳酸菌のジュースも入ってた。あとアイスも入ってました。2個。あとヨーグルト、これ1人1つずつ入ってました。もうご飯全部ここへ来たら泊まるだけで揃ってるから楽でいいですね。明日が楽しみです。先ほど従業員の方からこんな感じでいろいろ運んでいただきました。子供ちゃんはこういうお子様セットもついてるみたいです。美味しそう。私これ食べたい。サラダもあるしいいね。お肉なんかもあります。ちょっと野菜を切ってこようと思います。野菜たち切ってきました。お肉は切るのある？美味しいですか？いいね。これも美味しい？パパサク綺麗なハンバーグです。これ美味しそう。うまっ。美味しい？動画。あるよ。これ。こうまだそれ焼けてないよね。できた。